チ MCU です。本日はですね、110チャンネルの方にゲストの方が来ていらっしゃいます。自己紹介お願いします。ゲームボーイで音楽作ったりなんかいろいろやってる国男と申します。はい、よろしくお願いします。お願いします。久しぶりです。お久しぶりだね、2年ぶりくらいですか。このチャンネルにはまあ2年ぶりかな、はい、まあ、その間ちょくちょく遊んではあるよね、はい、で今回も前回同様、はい、面白グッズ、ゲームとかまあおもちゃを2人がチョイスして1個ずつ紹介していきたいなと思うんですね。で今日国男の方は結構な物量を持ってきてくれたんでね、10点ぐらい持ってきてみました、うん、なのでそちらの方を皆さんと一緒に見ていきたいなと思います。ということで、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。まず一発目はですね、はい、国男が持ってきてくれたアイテムをね紹介してもらいたいと思います、はい、一発目は何でしょう。スグル食品さんのビッグカツディストーション。何それ。まあ、これ何ぞやって話なんですけど、うん、これはもうギター弾きの間ではもう超有名な、ビッグカツのあの駄菓子のスグル食品さん、うん、とエフェクツベーカリーっていうあのギターのエフェクターのメーカーさんがコラボして作ったビッグカツを意識した音色のディストーションとなっております、うん、ちょっと待って、あの、はい、ビッグカツを、うん、イメージしたエフェクターってどういうこと？まあ、ザクザクしたっていうんですかね。あの、よくギターの界隈では、ザクザクした歪みっていう言葉があるんですけど。まあ、そういった意味合いかなと。カツらしさっていうか。あ、そうなんだ。はい、そのビッグカツのスグルさんは、そんな音楽に精通している会社なの？いや、どういう経緯でこのコラボが出来上がったかわからないんですけど。ああ、じゃあ逆にそのバンドマンとかがリハとかしてて、ちょっと今日ビッグカツ欲しいな、みたいな会話があの飛び交ってたわけではない。飛び交ってたわけではないかもしれないけど、ないとは言い切れないですね。いや、どこが発信なのか全くわかんない。わかんないですね。まあ、でもこれ本当に物としても素晴らしくて、メロコアっぽいギターの音が、ね、もうじゃあ超歪んだ感じというか。そうですね。ハイスタンダードみたいな感じの気持ちよくて歯切れのあるギターサウンド、うん、これ一発じゃなくて、しかもこれすごく安くて1万円以内なんですよね。大変いいものだけど1万円以内っていう。あ、安い方なんだ。そうですね。珍しいパターン。俺ビッグカツをイメージしているから、はい、もっと安いものが。そう。でもこれエフェクターの中ではかなりお安い部類で、なおかつ本当に実用的な音色っていう。いや、でもこの箱からそれ想像できないね。スペシャルソース味って書いてあるよ。ビッグカッちゃんのキャラクターと意識して見てなかったけど、こんなやついたんだね。これね、多分いなくて、あの、エフェクツベーカリーさんがこれ用に書き下ろしたビッグカツのキャラ。素晴らしい。そう、なんかこう、ボリュームとか、原因の、カタカナのフォントもなんか、いわゆるちょっと駄菓子感があるというかね。いいなぁ。これちょっと今ね、音聞けないからね。そうですね。なんとも言えないけど、まあ、国男がね、そんだけ言ってんだったらね、信じましょうよ。確かにね。ということでね、一発目に紹介してもらったのはビッグカツディストーションでございました。はい、これ多分ずっと出てるっていう商品じゃないんで、気になる方はぜひ。次もですね、国男の2品目をですね紹介してもらいたいんですが、はい、僕よくあのパラレルワールド行くんですよね。パラレルワールドってあの現実の世界ともう一個並行した世界で、その世界はこの世界にはないものがあったりするっていう、まあそういう場所なんですけど、そこのブックオフで買ってきたゲームボーイのソフトってのがいっぱいあって、これ例えばゲームボーイカラーのフラダ銀座ブロー、ゲームボーイカラーのこれ水曜どうでしょう2、これゲームボーイカラーのジャガーミシンの刺繍用ソフト、ゲームボーイ版のシャイニング、と北海道の地図のやつ、うん、やつゲームボーイカラーのパルフィクション、これ海外版ですね。あと海外版のマザー、これパラレルワールドで買ってきたの？そうなんですね。こっちの世界にはちょっとないもの、うん、ないよね。でパラレルワールドで買ったものって大概持って帰れないんですけど、これだけ持ってこれた。まあ、ただこれ、うん、僕が気絶してる間に、うん、僕が僕のためだけに作った可能性がないとは言えないです、うん、あー、それ有力かもねっていう、絶対人に売ったりできないやつなんですけど、あ、まあ趣味としてねそうですね、まあ、これは僕が僕のために作ったアイテムです。あー、いいね。で、これは何？自分が欲しいと思ったゲームボーイソフトを作ったって感じ？はい、そうですね。その時代に実際に存在してもおかしくないようなもの、うん、で、現代にあったらこの値段かなっていう値段をつけて。そう、値段も高っ。この値段の感じいいね。例えば、ジャガーミシン専用ソフト。これ2万7000円してますけど。これ実際、キティちゃんとかマリオとか多分あったと思うんですけど。うん、あとファミコンでいうところの、はい、マリオの手編みのセーターじゃないけど、あ、そうです、そう、
そのシリーズもんのゲームボーイカラー版みたいなもんだよね。はい、そうですね。で、これ当然数がまあ少ないわけなんですよね。うん、となれば高いっていう、ね。まあ高いだろうね。はい、シャイニング200円っていうのは、ちょっとジャンクコーナーに入ってそうな感じだよね。はい、これどういうゲーム？あの映画のシャイニングか。映画のシャイニング。これはもう単に、シャイニングを冠にしてるけど、全然シャイニングじゃないパズルゲームみたいなやつで。あるあるだ。面白くねえっていうタイプ。これなんかちょうどいいね、なんかもね。パルプフィクション3980円、これジャケ買いしちゃうやつじゃないですか。そうです。これ多分海外で買ったら安いけど日本だとこの値段になっちゃうっていうパターンですかね。 LJN っていうねクソゲーメーカーがね、そうな感じですよ、これ。北海道道路地図。これは、ゲームボーイカラーのソフトって、うん、結構こういう実用的なアイテムいっぱい出てたんですよね。DS とかもそういうの出てくる、ね。そうですね、うん。このマップルさんの地図ってたくさん今も出るんですけど、うん、当時まだカーナビとかあんまりない頃だったんで、うん、ゲームボーイで出るっていう可能性ゼロじゃないんじゃないかなって思って作ったやつです。うん、はぁ。もう、はぁしかないな。うんうん、そうですよね。うん、そしてね、国尾が大好きな古畑任三郎じゃん、はい。これはもうあれでしょ、アドベンチャーゲームでしょ、完全に。これはですね、残念ながら、実際の話の中でのスクリーンショットが16色のカラーでギザギザに出ながら、当時の犯人とそれを追い詰めたプロセスとかがデータとして入ってるっていう、それを参照するだけのソフトで、ゲームではない、ファングッズ的な。あ、本当だ。ザ・コンプリートデータベースって書いてある。そうなんです。なんで、あ、当時こんな俳優さん出てらっしゃったんだな、みたいなことが、ここでもう一回分かってます。で、これカプコンさんなの？カプコンさんから出てる。ペーだね。パラレルワールドでは出てました。出てましたね。はい。そうだ。俺も今度パラレルワールド行ってディグっていきたいね。ぜひぜひ。うん、その時なんか、ぜひ誘ってください。お願いします、本当に。もうこんなの欲しいんでね。ということでね、二つ目に紹介してもらったのは、まあ、はい、ゲームボーイ、ゲームボーイからのインパラレルワールドだそうです。はい。パラレルワールドのブックオフですね。めんどくせえ。うん、じゃあお次なんですが、次は僕ですね。僕の面白グッズを紹介したいと思います。それはこちらです。なんですか、まあ、大仏のフィギュア的なものですよね。ちょい前になるんですが、はい、ガチャガチャで、まあ、この大仏シリーズが出ててゲットしたものなんです。で、ね、ちゃんとねギミックがあるんです。これ頭を押してもらっていいですか。よろしいですか。いいですよ。お、で背中押してもらっていいですか。あ、よろしいですか。お願いします。ってなるだけなんですけど、なるほど。これはね、もうガチャガチャで見たときに、はい、もうフォルムだけで超欲しくなった。欲しくなりますね、これは。どうしようもなくいいでしょ。いいですね。まあこれね、残念なことに、もう多分ガチャでは発売してない商品だ。で、まあコンプリートはしなかった。5体ぐらいあったのかな、しら。全部はいらないかなと思って、うん、で、一回だけやったの。一発目で好きなこの感じが出たんで、こういう感じね。中もちょっと透けて見える。本当にご利益がある大仏フィギュアですよ、これ。天外魔境っぽさもあり。あ、確かに。天外魔境っぽさあるね。うん、天外と一緒に飾るのもいいかもね。いや、うん、これはちょっと俺の天外コーナーに改めて置かしてもらいたいなと思います。格上げ。ありがとうございます。はい、ということでね、僕が一発目に紹介したのは、この大仏の大人フィギュアでございました。うん、いや、これ最高ですね。お次に紹介するのは、またもう国尾の3個目。それは一体何でしょう。そしたらガチャつながり。戦闘シリーズのガチャっていうのが、いろんな、まあ、会社からも出てるんですけど。戦闘シリーズのガチャって何？お風呂の銭湯。あ、銭湯ね。銭湯ね。うん。その銭湯のシリーズの湯船っていうのがあって、これ2個合わせて僕は作ったんですけど。うん、わかりますか、ね、これ何の銭湯かわかります。まあわかりますよ、もちろん。はい、一つですよね。なんかあの銭湯の背景めっちゃ好きで、このガチャが出た時にこれ2個合わせたらこれ作れるなと思って、2個手に入れてスト2のドットを見ながらこのドットを打ち直し実際ゲーム中この下の方とか見えない。見えないね。そこを保管して打ち、シールにして貼ったっていうのがこれです。いや、すごいね。まあ、先ほどのまた、パラレルワールド感ある感じだね。あ、そうですね、うん。中のお湯もちゃんとね。そうそう。透明な、まあ、レジンなんですかね、レジンで作ってんだ、これ。うん、これもちゃんと全部ドット打ち直したのね。うん、打ち直しました。めんどくさかったな。いやいや、楽しかったんですけど。
はい、まあそういうとこに命かけるとこあるからね。そうですね。じゃあもともとはこのガチャガチャの戦闘シリーズは違うシールが貼ってあって、元はもう本当に可愛い富士山と静岡の風景が、まあ、1個で完結してるっていうものだったんですけど、そっか。でもともとね、銭湯の絵ってドットな感じあるもんね、はい、あ、そうですね、タイル張りでね、はい、今もう亡くなってしまいましたけど、ドットのもう神様、はい、小野さんね、ミスタードットマン、あのドットを始めたきっかけ銭湯って言ってますからね。あ、マジですか。そう、これなんか女湯バージョンも欲しいね、はい、あ、女湯バージョン作りたいですね。うん、女湯バージョン同じか、フロエドモンドのステージしかないもんね。そうですね。他にゲームで女湯あったらちょっと。桃鉄とかで。ありそう。風呂とかあったような気がする。桃鉄は基本露天風呂なんですよね。あと、オホーツクに気流とかね。はい。女子風呂もね、今度作ってほしいなと思います。ということで、国尾が3発目に紹介してくれたのは、ガチャガチャの銭湯のシリーズの中の湯船を改造して、エドモンド本田ステージにしたやつです。うん、長っ、でございました。はい。ということで、はい、お次も国尾っちにですね、はいはい、商品を紹介してもらいたいと思います。次は何でしょう。そしたら、まぁちょっとゲームつながりで、はい、まぁ、みんな大好きなキングスライムなんですけど、うんうん、プライズのシリーズのビッグクリアフィギュアっていうシリーズなんですけど、でこれめちゃめちゃいい出来で、あの僕スライムのちっちゃいもの結構好きなんですけど、スライムのフィギュアって公式さんから出てても鳥山さんっぽくないお顔のもの結構多いんですよね。そんな中でこのビッグクリアフィギュアってシリーズは、うん、マジ鳥山さんの顔してるっていう、本当に鳥山さんの絵が出てきたって感じので、なおかつそのクリアなんでもうイメージ通りのスライムっていう感じで、これはもう何、フィギュアだよね。なんか別に開けられるってことはないんでね。あ、もう全然ただただ置物っていう。これはあのプライズ UFO キャッチャーなの？そうですね。あの大型の UFO キャッチャー。実は僕これ知った時にはもう世にというか、ゲーセンになかったんで。なるほど。ちょっとメルを借りしたタイプの。あ、メルを借りした感じで、はい。何年前ぐらいのやつなんだろう。かね、でも今も続いてて、時々そのリファインされて、うん、中がキラキラの。なんかそのスノードームになってるバージョンがあります。ああ、それいいな。そのスノードームバージョンは、はい、突起物が出てて、輪投げが入れられるようにはなってない。わ、残念ながらなってないんですけど。あ、逆にそれやったらなんか、あれか、安っぽいか。いや、でも、うん、もう今後そういう展開も。あるの？あるの？ボタンつけたりとかして。ああ、もう、夢膨らむね。キングスライム以上に膨らむね。これはなんか飾っとくだけでも全然いいね。いや、ほんと最高です。飾っとくものか。そうですかね。完全にね。はい、ということで、クニオが紹介してくれたのはキングスライムのビッグクリアフィギュアでございました。お次はですね、私が紹介したいと思います。はい、スライム来たんで私も偶然スライムがいます。それはこちらです。スライムの虫かごです、ね。やばい。やばい。めちゃめちゃ可愛いし、ね、これ何これ。スライムの虫かごです。虫かご、うん、まあ、ここがねパカッと開いて、ああここに昆虫を入れて、うん、パカッとしよう。へー、これ、え、これいつのですか？これ、最近だと思います。最近？うん、すげえ。これね、手に入れたのは、ちょい前にですね、堀井裕二さんの、ま、新年会的なものがあって、うん、はい、そこに呼んでいただいたんですね。ああ、それでビンゴ大会があったんです。おそのビンゴ大会で、はい、このスライム虫かごをゲットしたんですけれども、はい、一番ビリだったんです、それ。で、最後の最後に当たった。で、使いようどうしようかなと思ってて、うんうん、この中になんか入ってんじゃないですか。はい、これ、後から入れたんです、俺。うわ、これね、やば。これを、はい、オンするとこ。うわ、やば。こういう使い方しか考えつかなかった。いや、もうでもこれ大正解じゃないですか。うん、これ100均で買ったやつなんだけど、はい、暗くするとこんな感じですね。うわうわ、いい、うん、いや、これは最高ですね。っていうね、スライムの虫かごを勝手にアレンジしてみたやつですね。うん、これでも本当にフォルムもすごいいいし、も、物感としてもめっちゃいいっていう。いいよね。後ろから見ると若干ちょっと長沢くんがもうありだね。ありますね。ここだけ抜きがないから、うん、髪の毛、長沢くんの髪の毛の感じに。あるよね。ありますね。でも僕本当はスライムなんだ。ということでね、僕が紹介したのはスライムの虫かごでございました。ということでですね、いろいろなアイテムを国尾と一緒に紹介してきました。で、まだまだね、国尾がね、いろんなね、面白かっこいい、面白かわいいグッズを持ってきてくれるんで、この続きは後編にしたいと思います。2本立てで、はい、助かります。はい、こちらも助かります。なのでね、ぜひ後編の方もね、お楽しみにしていてください。はい、からの高評価、チャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。それでは、また会いましょう。これなんですか？カニ？うん、そうです。